今回ご紹介するのは、フェラーリ、ローマです。外装色はブルーローマ、夜空のような深いブルーが、優雅さと力強さを醸し出しています。内装にはクレマが使用されており、柔らかく落ち着いた雰囲気を与え、高級感と安心感を同時に提供してくれます。また、フル電動シートが備わっており、快適さを追求した設計がされています。LED 付きのカーボンファイバー製ステアリングホイールは、スポーティーさと未来感を演出し、その手触りもまた特別です。フロントグリルエッジにはダーククローム仕上げが施され、さらに洗練された印象を与えます。この1台は、究極の美と性能を求めるあなたの期待を超えることでしょう。